今日の現場は、角地区湯沢鹿という、川沿いの集落です。こちらのお宅の裏手の土砂町です。前回のスクイサは同様に家の裏手が斜面になっています。その部分が崩れて、家の方に土砂が流れ込んでしまったという状態です。ここが崩れた場所ですね。そして今日はちょっと日陰で分かりづらいですが、ここも土砂の撤去作業